セレッソの時にゴールキーパーの北野さんという方が、はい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 、宮とかでいらっしゃったんですけど、はい、まあ、その方がしきりに、まあ、入り口の掃除とトイレの掃除を、はい、みんなに促したんですよ。へで僕もやっぱりこうすごい珍しいなって思って、で、まあ、こういろいろ理由を聞いたりとかっていうので、まあ、自分もこう岡山に移籍した時に